あれ最後さ、すごくさ、めっちゃ早い、まあこの、なんだろう、このバラードからしたら早いフレーズになっていくところあるんですけど、ああ早い、あ、あります。あれはなんか普通に譜面で見ると、うん、ああこのテンポで16分音符弾くだけなんだってい う意味イメージなんだけど、うん、なんかアスラさんの動画見てると結構複雑な気がして。そうっすね、16ではない、3連とかも出てくるから、うん、あ、そうなんだ。確か譜面とはちょっと違うんだね。違うと思いますね。ああそうなんだ、うん、いや俺あのアステラさんとこの譜面確認の動画とかやっぱ一緒にやり、まあ、もう出してると思うんだけど、ね、もっとこう僕は一応バンドスコアも本で持ってるから、ね、なんかそれを解明するような動画も作ってみたい。いいですね。でも譜面のあの譜面作る人もすごいと思いますよ。いやこれよくやるよね。やりますね。しかもそういう人たちって耳コピーしかできないから、うん、間違ってて当然なんですよね。そうだよね。自分はなんか映像見たり手元見たりするからあ、うん、まだ答え合わせできるけど、うんうん、ちょっとしたニュアンスも耳で全部つかまなきゃいけないから。そうだよね、うん、だから音楽的に成立させてる部分あるよね、うん、そうですね、成立はなってますね、うん、全然、うん、だから本当は多分その音源聞くといろんなマジックが含まれてて、うん、なってるけど、それを多分譜面で伝えようとしたら、うん、多分デジタルではこの印刷的にはできない、うん、手書きとかじゃないとできない部分があるから、うん、あ、こう簡略してまとめちゃってる部分はあるよね、うん、そうですね。だから僕もその譜面が間違ってるからああだこうだとかじゃなくて、うん、その譜面は譜面で全然リスペクトしてるし、うんうん、この作ってる人すげえなって僕もそれを元にしてるし、うんうん、だから全然です。あとは個人個人で、ね、まあ個人個人のその感情で弾いてもらえれば多分一番楽しく弾けるんじゃないかなって、うん、そうだよね、何が合ってる間違ってるじゃなくて、ただ僕はなんか追求しがちなだけであって、なんか追求しちゃってるだけなんですけど、とりあえずなんかねちゃんと表自分で納得してる表現ができてれば、うん、ね、なんか誰かが伝えていかないと、だから、うん、本当はこうじゃねえかみたいな。特に XJAPAN はそれがあるよね、うん、やっぱ YOSHIKI さんのその完璧主義的な部分があるから、例えばデスパレートエンジェルとかだったらさ、うん、ちょっとなんかずれるっていうか、なんか指がちょっとフレットがちょっとずれるぐらいさ、そんな気にならないけど、うん、なんかもう XJAPAN は一音一音になんか意味があるみたいな、そんな気がするから、うん、あ、俺とかもやっぱりボーカルとか聞くとさ、うん、あ違う、あこれはいい、これは違う、これは許せる、なんかこれはいいじゃないな、うん、違う許せる、違う許せるみたいな、わ、うん、かります。そういう感じだよね。わかります、うん、いや俺あのちょっと話変わっちゃうけど、くれないでさ、ええ、あのボーカルはいいんだけど、うん、ボーカルよりドラムが目立ってないと、うん、違うと思っちゃうんだよね。おお、うん、くれないですか。は他の楽曲はどうなんですか。他の楽器はまあ他あのあ楽曲、まあ、くれないではなくて他の、うん、あ他の楽曲 も、ドラムが、あ、そうだね、うん、基本的にトシさんとヨシキさんの楽曲は、うん、トシさんボーカルなんだけど、うん、やっぱ主旋律はねドラムなんだよね、うんうん、なのでドラムがガンガン鳴ってる隙間を、うん、トシさんが埋めていくっていう、うんうん、そこにトシさんの美しさがあると思うんだよね。お、うん、まあ、それでこそなんかドラムに乗っかってる、そうそう、まあ、元はドラムじゃないですか、うんうん、そこにみんなが乗っかってるっていうのが土台が、だからそれをやっぱ履き違えちゃって、うん、なんかね、あのボーカルが目立つのはいいんだけど、ボーカルのバックになんかクレネのドラム叩くみたいな感じになるとちょっとそれは違うって思っちゃうね。あ、でも僕 X 全体にそれはあります。あ、そうか、ええ、ドラムが目立ってて、ツーバスが目立ってて、うん、ドラムメインで、うん、っていうのやっぱありますね。あるよね、うん、だから僕もオケ作るときドラムは結構しっかり聞こえるように、うんうん、作ってます、
だからあのアマチュアバンドやってた時もさ、うん、もうその XJAPAN じゃなくてもさ、ドラムがガンガンやってくれないとさ、うん、全然なんか乗ってこないっていうかさ、俺の後ろでちょこちょこ叩いてるんだけだったらいらねえよって思っちゃう、ね、もっと引っ張って、俺らを引っ張ってけよみたいな、そうそう、バシバシ行けよみたいな、ドカンドカン行けよみたいな、うん、それで大学時代の時ね、めっちゃ喧嘩してたな。ジャズにもさ、いるんだよ、そういう YOSHIKI 的な人が、コニー・ウィリアムスとか、うん、なんかそういうデニス・チェンバースとか、そういう YOSHIKI 的な要素の人もいるんだけど、うん、逆にね、本当スタジオミュージシャン的なドラマもいて、うん、なんかそっちのが主流になっちゃうと、もうなんかやる気失せるっていうか、そういうところはやっぱ YOSHIKI さんのドラムっていうのは、うん、やっぱドラムなんだけど、うん、ボーカルではないけどメロディーではあるのかなって、うん、いや聞いてられます。聞いてられます。ドラムだけで、ね、ドラムだけで聞いてられるよね、うん、だから叩いてみた動画とかなんかそういうのを見ちゃいますよ僕、うんうんうん、でそれだけ見ると、うん、すげえこれ叩いてんだと思って、うん、でこれ叩いた後他のまた早い曲叩くんだみたいな。そうで疲れねえのかな。でもやっぱりさ、あの上手い人は手抜いてる感はあるよね。うん、でもなんか話に聞くと YOSHIKI さんは全力で引っ叩いてるっていう、うん、そうそうそう、他のドラマーの人から言うと、クリスタルドラムだから音鳴らないからさ、うん、あれやっぱ実際ディナーショーで生見たけど、うん、あれ音出ない、どっから音出るんだろうって思うような作りだった、うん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 、あそこで音出すって相当すごいんだなって思う。うん、で結構その弾いてみた動画で、うん、やっぱ叩いてる人って音が鳴っちゃうから、うん、逆に強く叩けなかったりしない？あかもしれないですね、うんうん、だからちょっと軽く叩くだけでも音が出るから、うんうんうん、まあ音が大事だから、うん、だからちょっとこう YOSHIKI さんの動きとはちょっとなんか違うんじゃないかなと思うんだけど、そうですね、なんか小手先でこういけちゃいそうな、うん、そうそうそう、みんな軽く叩いてるように感じるけど、うん、YOSHIKI さんも体で叩いてるから、叩いてるから全身で叩いてるじゃないですか、もうドラムを、うん、やっぱあの動きに惚れちゃうんだよな、あれが好きなんですよ、好きなんだよな、もう全力を見せてくれてるのが、うんうん、やっぱり人間って一生懸命にやっぱり打たれるよね、そうですね、うん、そういう姿見ると、うん、でも例えば YOSHIKI さんがなんか髪も頭も振らないで普通にその手首だけで叩いてたら全然違いますもん、うんうん、違うよね、あの体全体でドラム叩いてるから、うん、うわーってこっちは興奮するんすよね、なるよね、ええ、俺初めてあの紅白で92年の紅白で紅を見た時に、うん、こんなドラム叩く人初めて見たと思って、うんうんうん、ドラマといえば僕の中でチューブなんですよね、チューブのなんかこう、うん、ボーカルの人がすごく目立ってて、うんうん、でそれをちょっと支える的な、うん、なんかいるのかいないのか分かんないところで叩いてるっていうのがドラムっていうイメージだったのに、うん、X 見た時に、うん、なんだこらみたいな気合い入ってますよね。どっから見てもドラム見ちゃうみたいな。いや見たいっすもん、いまだにだからもうほんと YOSHIKI さんがドラム叩いてるのを見たいっすよ、うん、ねえ、ええ、ピアノはもういっぱい見るシーンあるからドラムを見せてくれ、実際見たいよね、うん、見たいです。そういった面ザ・ラスト・ロックスターズっていうのはまあ一つの希望ではあるよね、うん、でもドラムソロもさやっぱり若干ちょっとエンターテインメント的になってるから、うん、ちょっと物足りない感じはするよね、うん、うんドラムソロでもいいんですけど、うん、ライティングとかいらないんですよ。もう僕はそのただ単に叩いてる姿だけを見たいっていうのは、見たいよね、うん、演出はいいから、うん、もうただそこで叩いてるだけをが見たい、うん、本当そうだよね、うん、っていうか堀口さんも結構これ時間伸びてますよ、うん、じゃあ次の動画行きましょうか。次の動画って何ですか？あ、最後あれですね。ん？あの最後なんですけど、ね、実はこれ
よし、XJAPAN 史上珍しい演奏の仕方をしていまして、うん、お、それ聞きたいです。はい。なんすかそれ。XJAPAN で演奏、うん、バラード演奏するときって常に YOSHIKI さんピアノじゃないですか。うん、ピアノっすね。ね、うん、ドラム叩くってことなくて、うん、その後ろにね、なんか録音したものを流しながらそれに合わせてピアノ弾くっていうのが、うんうん、まあ、XJAPAN のバラードっていう感じなんだけど、うん、実はこの Tears は唯一公にバラードでありながらも YOSHIKI さんがドラムで叩いた楽曲なんですよ。のいつの時ですか？これは1993年の10月15日にミュージックステーションに出演した時に。へえ。そうなんですよ。え、ピアノは置いてあったんですか？そうで、ここでね、新しい試みがされていて、うんうん、やっぱバラードだからピアノメインだからおかしいじゃないですか、うんうん、最初からだってピアノとボーカルじゃないですか。でそうで、ピアノは出演する前にも別撮りしていて、うんうん、それを映像を、ああ、あれです、そう、ほう、生放送ですよ。生放送でありながらも映像をはめ込みながら、うんうん、生演奏している映像と収録した映像をうまく噛み合わせながら、うんうん、後ろに2人の YOSHIKI がいるっていう演出をして演奏した楽曲なんですよ。これは翌年の YOSHIKI さんがロジャー・テイラーと出演したフォーリー・サンドの時もそういう形なんだけど、そっちはピアノが生放送で、うん、ドラムが事前に収録されたやつなんで、ああ、じゃあそれも2つ流してるのか。そう、実質ドラ、その生放送でドラムを叩きながら、うん、あ、この演奏しているバラードは、うん、ティアーズだけ、ティアーズだけなんですよ。へえ、それ見てバラードを、そう、バラードを叩いている、ね、バラードを叩いている YOSHIKI さんってあんまり見えないじゃないですか。うん、でも Tears だけはバラードを叩いている YOSHIKI さんを見ることができるんです。うん、これはこの後にも先にもこの1回だけだと思う、うん、そのイメージは一切なかったから、うんうん、探してみよう。へえ。あと、うん、トシさんが髪の毛を立てて、うん、テレビ出演した最後の演奏にもなるんですよ。え、そのティアーズですか？うん。あ、そうなんですね。そう、トシさんはその10月15日まで髪の毛を立てて、まあ93年はその1回しかあのテレビには出てないんだけど、うん、あれ、あのライブ中は、ライブ中に髪の毛を下ろした時は、これは93年の12月30日なんで、あ、じゃあテレビの演出、うん、テレビのは、うん、ティアーズは下がまだ上がってたのか。そう、1回だけ、その15日だけは髪の毛を立てたまま、うん、ティアーズを演奏して、うんうん、で11月の終わりがけに、うん、他の番組で XJAPAN 出演してるんだけど、うんうん、その時に初めて髪の毛を下ろしてるんです。へえ。さらに12月のクリスマスに、うん、ミュージックステーションのスーパーライブ出た時はもうトシさんは髪の毛を下ろしていて、うんうん、唯一そのライブっていうね、そういうクロージングな、うん、クローズなところでは、あ、1回だけそのウィーケンドまで立ててたけど、基本的にメディア向けにとっては、その10月15日が最後の、髪の毛立てたトシさんが見れる映像なんです。だから本当にティアーズっていうのはその YOSHIKI さんのその変わる、うん、分岐点でもあるんだけど、トシさんにとっても分岐点になってる、うんうん、だその XJAPAN になってからってことですもんね。そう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 、うん、へえ。髪の毛をね、下ろす理由っていうのも結構語ってくれた記事があって、うんうん、結構胸打つものもあるんですけど、うん、それはトシさんの記事ですか？うん、あ、そうそう、トシさんの記事が、なんで髪の毛を下ろすことになったのかっていう、うんうんうん、まあそんななんか特別な事件があったわけじゃないんだけど、うん、もう心情の変化っていうだけの話なんだけど、うんうんうん、まあ、その心情の変化が、ああそういうことだよなみたいな、うんうん、それはまたなんかね、あの、それは別の、XJAPAN、別の機会にします。 XJAPAN リターンズ30周年記念で語り合いましょうか。そうですね、別のもう、そう、いろんな話がどんどん、まあ、終わらなくなるからな、また、うん、
とりあえず最後これで締めといてください。あ、OK です、OK です。これも入れときます。はい。全然入れときます。はい。いかがでしたでしょうか。いや、すごい。すごいボリューム満点でした。こんなにいくとは思わなかったです。本当に。やっぱ行っちゃうね、これね。行っちゃいますよね。てか、俺喋りすぎだよね。ちょっとコメントで、なんか、お前喋りすぎだよって思ったら、ちょっと言って。いや、いや、いいんすよ、いいんすよ、全然。本当に。ね、全然いいです。もっと音楽的なものを聞くべきだったよね。いや、全然いいんすよ。ただ、魅力について話すっていう動画だから。ああ楽曲について話せれば全然問題ないです。ちょっと今後また。いや、むしろその喋りをありがとうございます。いやいや。でも打ち込みもでもやってたんだよ、やってるんだよね、あれね。ん？ピアーズのあのギターソロの動画。ああ、やってます。打ち込みは。そうだよね、そこのこだわりも聞きたかったな。ごめんなさい、また。ああ、いや、全然大丈夫です。はい。全然それは大丈夫です。じゃあそんな感じで終わりにしときますか。とりあえず終わりにしときましょうか。そうそう、いやとりあえずすいません、ちょっとコメントお待ちしております。ああ、そうですね、いつものようにコメント、はい、ぜひ高評価もできればよろしくお願いします。よろしくお願いします。チャンネル登録あれですね、それが私アステラルームズさんを、はい、アステラルームズさんを盛り上げたいだけにのためにこうやって今喋ってるんで。ありがとうございます。本当助かります。いや、お互いちょっと頑張っていきたいと思いますんで、今後ともどうぞよろしくお願いします、ね、よろしくお願いします。で、今回の動画もやっぱ長くなっちゃうから、はい、ま、3本7分割ぐらい、7分割だとどのくらいになるんだろう。まあかなり分割してなるべく毎日上げられるようにちょっと投稿しようかなと思って考えております。はい、はい、そんな感じでよろしくお願いします。よろしくお願いします。毎日楽しめるように動画作りを堀口さんに手伝ってもらって頑張っていこうと思ってます。堀口さん、これからもよろしくお願いします。今後ともよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。というわけで今日はティアーズの話でした。はい、はい、では次回もまたお楽しみにしててください。はい、僕も楽しみにします。というわけで堀口さん、ありがとうございました。はい、こちらこそ、アステラさん、ありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。皆さんもよろしくお願いいたします。はい。